はい、こんにちは。オトムの藤原です。先日の雪中キャンプの反省点の一つとして、雨具を持っていかなかったとお話ししました。雨具をしっかりと用意しておけば、濡れることも避けられたし、もう一つの反省点でもある着替えを持っていかなかったということにも対処できたはずです。その反省点を踏まえて、すぐにね、この雨具、レインウェアを購入してきました。今着ているのはね、購入してきたレインウェアなんですけども、見てわかる方はすぐわかると思いますが、これワークマンですね。価格的に見て確かに購入しやすいワークマンなんですけど、性能面から見てもこのワークマンがこのキャンプに最適だと思いましたので、その理由を今日はお話ししていきたいと思います。それではやっていきましょう。で、本題を話す前に、ちょっとここでね、改めて自己紹介をさせていただきたいと思います。ここ最近、こう、新しくね、チャンネル登録をして、キャンプ動画を見てくださっている方っていうのが多くなってきました。本当にね、簡単なんですけども、自己紹介させていただければなと思います。僕がキャンプを始めたのは1年半前で、まだまだね、そのキャンプ歴で言えば素人だと思います。ようやくその先日初めてね、雪中キャンプをしてきたばかりなんですが、ただこの1年半でいろんな経験をしてきました。行ったキャンプ場は、全部で15箇所以上、八重市を含めると20箇所近く行っております。関東近辺でのキャンプ場から、あとは伊豆七島に行って、その島キャンプというのもしてきました。デイキャンプも含めるとおそらく50回弱のキャンプをしてきていると思います。このチャンネルでは、1年半前自分が知らなかったこととか知りたかったことをキャンプを通しながらね、動画にしていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録をして見ていっていただければなと思います。はい、それではね、早速本題に行きましょう。キャンプに最適なレインウェアはワークマンというお話になります。ワークマンのレインウェアがキャンプに最適な理由は3つあります。まず1つ目は耐水圧、2つ目が透湿性、で3つ目が価格になります。この耐水圧というのは、生地に染み込もうとする水の力を抑える力のことで、その数値が高ければ高いほど水の水圧に耐えられます。僕が今回購入したこのレインウェアはフィールドコア R006、透湿レインスーツストレッチというものなんですけども、耐水圧は1万ミリとなってます。でこの耐水圧の目安なんですけども、300ミリで小雨、2000ミリで中ぐらいの雨、1万ミリで大雨、2万ミリで嵐に耐えられると言われています。なので、このワークマンのね、レインウェアなら、そこそこの大雨に耐えられる仕様ということですね。ちなみに、一般的なナイロン傘の耐水圧っていうのは、250ミリ程度と言われているんですけど、雨をしのぐだけなら、そのくらいの耐水圧で平気なんですよ。ただ、このレインウェアっていうのは、人が着てこう動くので、圧力がね、増すんですね。例えば、体重75キログラムの人が、濡れた場所にこう座った場合、こうやってお尻のあたりにかかる圧力っていうのが約2000ミリと言われてます。で、濡れた場所にこう膝をつくと1万1000ミリの圧力がかかると言われてます。これがね、そのレインウェアの耐水圧が高くないといけない理由なんですよね。キャンプ中に膝をついて作業することって多いと思うんですけど、やはりね、こう最低でも1万ミリの耐水圧は必要じゃないかなと思います。そして登山をする方なら、おそらくね、この雨具に対しての知識っていうのはお持ちの方が多いと思うんですけど、雨具っていうのは雨をしのぐためのものだけではないんですよね。僕はいつか屋久島に行きたいなって思ってるんですけど、屋久島に、ね、行くって話をすると、行ったことのある方は雨具はしっかりしたものを持っていけって言うんですよ。つまり透湿性の高い雨具を用意していけっていう意味なんですね。でこの透湿性とは何かっていうと、レインウェアのね、内側からこう発せられるこの水蒸気、
まあ、汗ですよね、をその生地の外に出すっていう度合いのことを言うんですね。このワークマンの、レインウェアは 5000g スラッシュ 24H って書かれてるんですけども、これは24時間に 5000g の水分を外に出すという意味なんですね。人は動いてなくても1時間あたり 50g、まあ、24時間で換算すると 1200g ほどの発汗量っていうのがあります。軽い運動になればそれが 500g、 24時間で 12000g、 ランニングとかね、激しい運動をすると 1000g、 24時間で 24000g の汗をかくと言われています。つまり透湿性が低いと雨をいくら防げても中からこう汗でね、びっしょり濡れてしまうんですね。その屋久島っていうのは湿気も多くて汗をかきやすくなっています。ましてやその歩き回っていくので、透湿性がしっかりとした雨具を持っていかないとこうベタベタに張り付くし、まあ、レインウェア内が常にねびしょびしょになるよということで、ちゃんとした雨具を用意しろって言われるんですね。登山も同じだと思います。そのキャンプをしている時っていうのはこう激しい運動って、まあ、基本的にはねしないかなと思うんですけど、まあ、最低でもその透湿性 5000g は必要じゃないかなと思いますね。ただあのバックパックキャンプを結構される方とか、あとは登山しながらそのテント泊される方は、まあ、この場合は最低でもやっぱ1万グラムとか、できれば2万グラム以上のレインウェアを選ぶといいと思います。で今回僕はねこれ5000グラムなんですけど、嫁さんも一緒にねワークマンに行ってレインウェア買ってきたんですが、そちらがイージスの R600 透湿レインスーツストレッチパーフェクトっていうレインウェアなんですけど、これはね耐水圧が1万ミリ、これ一緒ですね。で透湿性が 8000g だったんですよ。まあ、この差がねどう出るかわからないですけども、まあ、ちょっと着比べたりしてみたりして比較を今後ねしてみようと思ってます。まあ、分かりやすい比較とかが出たらまた動画にしていこうと思いますので、その時はぜひ楽しみにしていただければなと思います。ちなみに参考までにそのレインウェアといえばゴアテックスのイメージがありますよね。このゴアテックスになると耐水圧が4万5000ミリとか、透湿性が1万3500グラムとかになってきます。なぜ僕がこのキャンプに最適なのがこのゴアテックスではなくてこのワークマンのレインウェアなのかというと、最低限のその耐水圧と透湿性を持ちつつ、やはりその価格が安いということです。今回購入した僕と嫁さんのレインウェアは上下セットで4900円でした。この性能でこの価格っていうのは結構コスパがいいんじゃないかなって思います。まあね、そのキャンプではそのテントもあるんで、常にレインウェアを着たままこの雨に当たり続けるってこともないと思いますし、雨でもこうタープ下でね焚き火をするってことがあるかもしれません。万が一火の粉が飛んで穴が開くってことを考えたりすると、まあ、ちょっとゴアテックスはね使えないかなっていう気がします。まあ、なのでその耐水性、透湿性、価格から見てキャンプに最適なレインウェアっていうのはこのワークマンということなのかなと僕は思います。またこのワークマンのねレインウェア、この3点以外にも結構メリットがあって、伸縮性も抜群なんですよ。ワークマンはもともと外仕事の人のためのメーカーじゃないですか。なのでこう動く人に向けて作られているので、生地自体にこうストレッチ性を持たせているんですよね。その体を動かしてもこう生地が突っ張らないし、この例えばね脇、この脇の部分にあるあのアクティブパッドっていうものがあるんですけども、これによってね柔軟性を持たせているので腕の上げ下げが楽になるんですよ。例えば、テントの設営であったりとか、こうロープとかをねこう上で手を上げてね、結んだりするときにかなりこのアクティブパッドがね動きやすいかなと思います。でファスナーも、こちら止水ファスナーになっているので、まあ、スマホとかを入れておいても安心です。でここのね横のポケットは普通のファスナーですけどね。であとはねキャンプの時の動作として結構しゃがむことってあると思うんですよ。ペグを刺したりとか焚き火をする時とかっていうのもしゃがんだりしますよね。でこのレインウェアの後ろの裾部分、この後ろ、ここね、ここがね
サイクルカットになっていて、しゃがんでもお尻がちゃんとね隠れるようになってるんですよ。そしてこうしゃがんでも背中が見えないので、こう雨がねこう背中側から入ってくるってことも防いでくれています。でさらにここの部分、ここの縁、ここがスベイ止めの加工になっているので、こう上着がこう勝手に上がってきてしまうってことも防いでくれてます。あとこの生地の裏側、ここが防水フィルムがちゃんと貼られているので耐水性もバッチリなんですね。まあ以上のことから僕はキャンプに持っていく雨具はやはりこのワークマンが最強じゃないかなと思います。他にもね、中がこうフリース素材になっていて防寒対策もしっかりしているレインウェアもあったりするので、雪中キャンプが多い方なんかはそちらの選択肢もあるんじゃないでしょうか。まあ、僕はねご存知の通り雨キャンプが多いんでね、今後はこのレインウェアに相当助けられるんじゃないかなと思います。今までも雨具って持ってたんですが、ちょっとね悲しい話になってしまうんですけど、僕が乗っていた、リトルカブ、サイドボックスにねレインウェア入れてたんですよ。でそのバイク乗る時とかね、それを着て、雨の時とかも運転してたんですが、バイクを盗まれてしまって、そのままね、レインウェアごと盗まれてしまったので、それ以来もう買ってなかったんですね、雨具を。でまあバイクは見つかったんですけど、まあもういろんなものがなくなってバラされて、回収もできなかったんで、まあレインウェアも持ってこなかったんでね、まあ久しぶりに新しいレインウェアを買いました。はい、まあかなりねいいレインウェアだと思うので、今後はねこちらを使ってキャンプもしていきたいと思います。はい、ということでね、今日はこの辺で失礼したいと思います。皆さんもね、雨でも良いキャンプライフをお楽しみください。それでは今日はこの辺で。またね。バイバイ。